こんにちは、激花のフリアです。前回パンジービオラの株の選び方とか育て方の動画をアップしたところ、結構場伸びをしてしまっているパンジービオラを買ってしまってもうすでに伸びちゃってますっていうご意見が多かった。で今日はこの伸びた、まあ、これはビオラですけども、ビオラの剪定の仕方をお伝えしたいと思います。一回剪定すると花が咲くまでにちょっと時間が必要になってしまうんですけども、剪定をしておくことによってその後、脇芽が出てきて春に非常にいい感じに育ってくれるので、そのあたりのことをちょっとお話ししたいと思います。じゃあ早速剪定に入るんですけども、まあこれ、ちょっと徒長してしまっているビオラです。で、剪定をしないと成長点が上にあるので、ここからどんどん脇芽が出てしまうんですね。でどうなるかというと、上が重たくなって下が細いのでこう倒れてしまうんですよ。こんな感じで倒れてしまいます。なので、秋のこの時期11月ぐらいに切っておくと非常に楽ですね。で、剪定の注意点なんですけども、まず高さとしてはどれぐらいとか、上からどれぐらいとかっていうことはなくて、葉っぱを残して剪定をしていただけると一番いいと思います。切りすぎちゃうとそのまま枯れちゃうことがあるので気をつけてくださいね。では実際に剪定をしてみたいと思います。まず、小さくてちょっと見づらいと思うんですが、茎があって下に葉っぱが生えてます。で、この辺りちょっと切りますよ。まあ、上これぐらい切っちゃいました。ここが成長点ですね、頭のところ。で、下に残った部分は何かというと、下葉が出てる状態、ここまで切り戻します。で、ザクザクザクっといきたいところなんですけども、ここはちょっとね、丁寧にやった方がいいですね。葉っぱを残して剪定する、葉っぱ下の葉っぱを残して剪定する。下葉っていうのは黄色くなりやすいので、少し多めに残してあげた方がいいですね。切っていきます、切っていきます。下葉を残して剪定する。で、下葉のない部分に関しては、あまり強引に切らない方がいいです。葉っぱを残すことを意識して剪定をしていってください。無理に切らずに残しておくイメージですね。葉っぱがないとやっぱり光合成ができなくなってそのまま枯れていってしまうことがありますから、まあ、ざっくり、切ってみました。こんな感じで、このひょろひょろ伸びているのは花首です。で、花首に関しては摘んでしまえば OK で、下葉が黄色くなっている部分があればそれは取り外してください。この葉っぱ見えますかね。黄色くなった葉っぱは蒸れて病気の原因になります。この時期ですとカビが出たりとかしますので、それの予防も含め、きちりきれいにお掃除をした方がいいです。これはポットのまま、まあ、しばらく放置していたものなんですけど、で、きれいに掃除もして剪定も終わりました。で、ここまでのことをしていただきましたら、次に植え込んでから2週間以上経っている場合なんですけども、肥料を与えていきます。肥料はうちで扱っているのは、まあ、プロが使う基本肥料というものがありまして、これの特徴は粒が小さいので染み出る量が多いです。肥料は置き肥っていうのは水をあげるたびに染み出てくる肥料なんですね。で、ちょっと作ってみるとこんな感じで、おお、落ちちゃった。粒が非常に小さいです。で、これを株から、鉢だったら、まあ、株から離した場所、地植えでも株から離した場所に、まあ、スプーン1杯ないぐらいですね、それぐらいを入れてください。で、さらになんですが、この、化成肥料というのは窒素、リン酸、カリ、葉っぱ、根っこ、花、これを育てるものになります。
で、これだけですと花が、途中で上がらなくなってしまうので必要になってくるのはこの液体肥料ですね。これはサキマックス、うちで扱っているオリジナルの肥料です。で、これ非常にリン酸分が多いので花つきが良くなってくれます。で、これの作り方なんですけど、液肥ですね、希釈倍率っていうのがありまして、薄める濃度ですね、これ1000倍に薄めていただいて週に1回もしくは10日に1遍ぐらい与えていただくものです。作り方としてはスポイトが付属でついてます。2リッターのペットボトルがありましたら水を入れて用意していただいて、このサキマックスを 2cc スポイトに取ります。2と書いてあるところまでですね。1000倍なので 2cc、 きっちり 2cc 入りました。で、これを水に入れます。色で覚えてもらってもいいですね、2回目ぐらいから。よし、まあざっくり振っていただいて、しっかりと与えていただくと、こんな感じ。お庭ですとね、まあペットボトルもババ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 バッと撒いちゃっていいです。あとは4リッターのジョロなんかでしたらば 4cc 入れてもらうと1000倍になりますから、それでジャーッと撒いていただいても結構です。これを10日に1遍ぐらいやっていただくといい感じになると思います。お水も入ってしっかり元気になってくれることを祈ります。このまままたね、育ててみて、成長の過程も追っかけてみてたらなというふうに思います。激花では LINE で、ご質問をお受けすることが可能です。こちらの概要欄の方に LINE 登録のリンク貼ってありますので、ぜひ気に入った方は LINE からも質問投げてもらえれば僕が答えていきますのでね、よろしくお願いします。それからチャンネル登録もしていただけるととても嬉しいです。ぜひ、僕のチャンネルの方も楽しみにしていただければなというふうに思います。今日は最後まで見ていただきましてありがとうございました。